はいどうも皆さんおはようございます、こんにちは、こんばんは、ジャックアトラスです。さあ本日なんですが、シンクロフェスティバルというね、イベントがマスターデュエル内で開催されることになりましたので、シンクロフェスティバル用のデッキ組んでまいりました。まず一発目紹介していくのはもちろんレッドデーモンズデッキ。めちゃめちゃかっこいいんですよね。ジャックアトラス、キングのデュエルはエンターテイメントでなければならないということで、ジャックアトラスデッキですね、まあ、いわゆるね、レッドデーモンズのデッキです。まあ、一応ね、一回その動画にしているんですけども、あの動画のそのリンクモンスちょっとだけ入ってる、レッドデーモンズデッキ紹介してるんですけども、新規のフェスティバル用に、チューニングして、再度ご紹介という形になっております。で、まあ、動かし方は対戦動画見ていただければ、まあ、分かるかなと思うのと、あと前回の動画でもそんなに変わってないんですよ、あの動かし方は。なのでそっち見ていただければ分かると思うんで、まあ、一応ね、採用カードだけちょっとご紹介を簡単にねしていこうかなと思うんですが、エフェクトベーラー、これはね、あの黒木森のミッチからサーチできたりとか、それから、カオスルーラーで、デッキトップめくって手札に加えることができる、しかもレベル1のチューナーということで相性がいいので一応1枚入ってます。でシンクロリゾネーターも特殊召喚できるチューナーで、結構ねクリムゾンリゾネーターから出してきて、特殊召喚していくことが多いので、まあこれは3枚ぐらい欲しいですね。でミラーリゾネーターはちょっとチラチラ入れてるんですけども、クリムゾンリゾネーターから出してくれるチューナーということで、入れておりますと。で、サイキックリフレクターとこの指針官アスカトル、ここはね、あのいきなりレベル8のシンクロ召喚ができるギミックになってるんですよ。こいつだったらバスターモードをね、絡めてレベル8のシンクロ召喚、こいつだったらアスカトルで、アスカトル出してきてシンクロ召喚ができるんですけども、ちなみにこの辺のモンスターたちっていうのはね、なんか結構ね、あのシンクロモンスターしか出せないよみたいな縛りがついちゃうんですよ。だけどシンクロフェスティバルだったら関係ないね。でサイキックリフレクターとかアスカトル出していくのは基本的にはそのカオスルーラーですね。あのレッドデーモンドラゴンはあの入れてもいいとは思うんですけど、あんまりやっぱりあのあいつ自体そこまでその活躍してくれないというか、あのガチ環境だとね。なので、今回はちょっとレッドデーモンズラゴン入ってないですけども、あの入れる方はぜひ入れてください。はい。で、増殖処理地とかウララはまあ言わずもがなんですね。この手札誘発は基本的にはないと、あの相手の先行展開とか止めることができないので、これは入れた方がいいかなっていう感じですね。で、クリムゾンとレッドリゾネーターは、まあ、こいつは1枚でいいですけど、こいつは初動関係してくるんで、まあ、3枚、こいつはまあ引っ張って、あのデッキからクリムゾンリゾネーターで引っ張ってこれるから、別にしかもなんかシンクロリゾネーターとかで回収できたりするので、これ1枚ぐらいでいいかなっていう感じですね。で、クリエイトも、レッドライジングと一緒にアビスを作ったりするように1枚ぐらいあればいいかなっていう感じですね。で、黒木モリノビッチ と、それからワイルドワインと、この辺がね非中の枠になって、あのこれ見ていただいたら分かるんですけども、非中な結構少ないんですよこのデッキ。まあ、一応あのサイキックリフレクターまたは指針官アスカトル、または緊急テレポート、またはワイルドワインド、または黒木モノリッチっていう、この辺のどれかが引けてれば一応そのまあ新非中なというかは立つので、まなんとかなるかなと思うんですけど、たまにね、あの非中なが引けなくてなんかシンクロ召喚ができないっていうことはあるんで、まあその事故が嫌だっていう方は結構墓穴とか抹殺とかをまあ抜いて、まあワイルドワインド増やしてもらうとかっていう方法がいいかなっていう。あ、それからコマンドリゾネーターっていうカードが あって、リゾネーターを捨てるとね、悪魔族の、モンスターを持ってくれるよっていうカードがあるんですよ。これ一応ね、あのジャックデッキと結構相性がいいので、ていうだからリゾネーターモンスターを捨てるとデッキからレベル4以下の悪魔族、要はそのワイルドワインドを持ってくれるっていうことですね。なので相性がいいかなと思うので、まあ、これも入れてもいいかもしれないです。はい、あの入れてる時はありました、抜いちゃいましたけど最終的に。で、羽根ぼうきとか蘇生はまあ言わずもがないですね。でコールリゾネーターはクリムゾンリゾネーターとかとにかく強いんですよ。このモンスターを初手で特殊召喚してから動いていきたいので、まあこれは3枚ですね。で、緊急テレポートはサイキックリフレクター出すよ。で、まあ多分手札が結構多いと思うんですよね、あのシンクロフェスティバルとはいえ、前回のエクシスフェスティバルでもそうでしたけど、まあ一応ね、その誘発とかがないと間の展開止められないっていうのもあるので、ここはまあガン積みいいかなっていう気はします。あの先行を取って基本的には制圧していくデッキなので、先行であの相手の妨害をまあ無視できるカードはまあガン積みした方がいいかなっていう感じですね。2ビルとかが増えてきたら、ここに2ビルをどっか刺して、あの2ビルの枠を作った方がいいと思います。抹殺で2ビルできるようにね。はい。で、バスターモードは、リフレクター用でしょ。で、バスタービーストもそうですね。で、スカーレットレインは、これめっちゃ強いんですよ。これ3積みしようか迷うレベルで強いんですけども、まあちょっと上振るだっていうところもあるんですけどね。自分のフィールドにレベル8以上のシンクロモンスターが存在する場合に、フィールドのレベルが一番高い、モンスター以外のモンスターを全部除外して、で、除外されなかったフィールドの表が表示モンスターが、何の効果も受けないよみたいな。
効果があるので、これしかも結構強くて2番目の効果で墓地から回収することを持ってるんですよ。自分のフィールド上にドラゴン族闇属性のシンクロモンスターが出ると墓地から手札に返ってくるっていう効果があるんで、これカオスルーラーとかでね墓地に落としてもう一回返ってくるから結構強くて、これちょっとね枚数増やしたいなって思うこともあるくらいレベルで強いです。はい、まあ、ちょっとね今回は枠の都合で入ってないんですけども、これ増やしても面白いと思いますね。あとまあ関連カードとしては結構そのレッドデーモンズって意外とねそのレッドデーモンズがいると効果発動できるカード結構多いんですよ。クリムゾンヘルセキュアとかね、グレンマリーの壺とか結構面白いモンスターが結構多いので、まあこの辺採用したい方は入れてもいいと思います。はい、まあちょっと今回は勝つ方に目的を種目を置いてるんでね、入れてないですけど、ちょっとロマンに寄せるんだったらこの辺のカードガンガン入れてもらっていいかなっていう感じですね。でエクストラデッキは、まあ、デルモンスターが基本的に入ってるんだけど、レッドライジングドラゴンは、まあ、初動札なので3枚と、あとこのカオスルーラーも初動札なので2枚ですね。あとはまあ出るモンスターいるときはいいです、基本的に。で、展開見てもらえば分かるんですけど、先行の基本展開は、スカーレットスーパーノバドラゴンとレッドデーモンアビスっていうこの2体を出すことがまあ目標ですかね、基本的には。まあ一応ね他にも強いモンスターはいて、相手のカードを全部ぶっ破するレッドデーモンズラゴンタイラントとか、あとそれからその特殊召喚するともう相手は何のことも発動できなくなるレッドデーモンカラミティとか、まあこういうモンスターは高校とかで出していくようなモンスターで、先行は基本的には、スカーレットスーパーノバと、まあ、アビスで頑張ってもらうっていう感じになりますかね。はい、まあちょっと動かし方はね見ていただいて、ご覧いただければと思うので早速やっていきましょう。キングのデュエルはエンターテインメントでなければならない。デュエル乾杯。キングのデュエルはエンターテイメントでなければならない。ああ、まあハンド、まあ展開札として悪くないけど、 G ボールパック何貴様なかなか最強カードを発動するじゃないか。あのスピードはマジで強いですよね。 DNA 改造手術だと。貴様昆虫毒、やばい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 。いや結構これ意外とレッドデーモンズって辛くて、種族変えられると、例えばクリミゾンリゾネーターとかってなんかドラゴン族闇属性シンクロモンスターがいないとダメとかあるんですよね。これ結構やばいんですよね。これでもアスカトルを出せるか。いや結構意外とメタられてんな。出身感アスカトルの効果発動、アスカトルを墓地に送り、このモンスターを手札より特殊召喚、そしてアスカトルが特殊召喚成功した場合効果発動、赤ありアスカタルを特殊召喚できる。さあこれで僕はどうすればいいんだ。なるほど、来たわこれ。王者と悪魔今ここに交わる。赤き竜の魂に触れ天地創造の雄たけびを上げよ。シックの召喚現れよ。レッドデーモンズラゴンタイラント、レッドデーモンズラゴンタイラントの効果発動、このカード以外のフィールド上のカードを全て破壊する。キングのデュエルはエンターテインメントでなければならない。こいつはこれでしか攻撃できないんですね。 OK 了解しました。俺はサイキックリフレクターを召喚、サイキックリフレクターの効果発動、サイキックリフレクターの効果によりバスターモードと名前が記されたカードを手札に加えるぜ。そして謎の獣を墓地に送ってバスターモードをサーチ。やっぱこれくらいはね、朝飯前ですよ。キングの手にかかればね、バスターモードを相手に見せつけて、バスタービーストを墓地よりレベルを3つ上げて特殊召喚。そして、レベル7のバスタービーストにレベル1のサイキックリフレクターをチューニング。王者と悪魔がどうのこうの召喚工場ありません。レベル8コントンマリフカオスルーラーをシンクロ召喚。そして、カオスルーラーのシンクロ召喚成功時効果発動、デッキトップ5枚をめくり、その中の光または闇のモンスターを手札に1枚加え、その他のカードを全て墓地に送るという効果を持っている。あ、よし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 いいぞ、よし次の初動も確保できた。これ1回サイキックリフレクターでいい。そして俺は手札よりシンクロリゾネーターを特殊召喚、レベル8のカオスルーラーにレベル1のシンクロリゾネーターをチューニング。深淵の闇より解き放たれし魔王よ、その憤怒を爆散させよ、エンマリューレッドデーモンアビス。そしてシンクロンリゾネーターの効果を発動、シンクロンリゾネーターの効果により墓地のクリムゾンリゾネーターを手札に回収。そしてこのままバトルフェイザー、
5軍のクリムゾンヘルタイド。まあ今回はこのぐらいにしといてやろう。メイン2こいつしか殴れないけど全部パーティーの強いね。タイラント君、タイラント君実戦で出したのマジで本当2回目くらいなんじゃないかな俺。あ、そこまで出そうと思わないんですよねこのモンスター。あの普通にやってると、まあ、こういう時にめっちゃ便利っていうことが分かってよかった。えいややばいことしとるやんこいつまあまあ、まあ、ガザーラはいいか。やばいことしとるやん、ゲロやばいことしとるやんインセクターハガバリのコンボ決めてきたら、なるほどいいだろう。黒木も塗ってきた、オーケー相手インセクターハガやったんだが、なるほどな。まずはクリムゾンリゾネーターを召喚。クリムゾンリゾネーターの効果を発動するぞ。 DNA 改造手術、どんだけ DNA を改造してんだお前は。ちょ、それ一回無効にするわ。ちょ、さすがにちょっとね、種族変えるのめんどくさいんだね。あのシンクロ召喚条件が結構闇属性のドラゴン族とかあの指定されてるの意外とあるんで、ちょっと無効にして、でクリムゾンリゾネーターの効果発動。闇属性ドラゴン族のシンクロモンスター1体と自分のみの場合、デッキからチューナーモンスターを特殊召喚できる。2体まで、2体のモンスターを特殊召喚。9、10、11、12、9、10、11、12、9、10、11、12、一旦ベリアルか、一旦ベリアルだな。泰山明道、山を裂き地の炎とともにその身を晒せ。シンクロ召喚レベル10、閻魔竜レッドデーモンベリアル。そして墓地に存在するワイルドワインドの効果を発動。ワイルドワインドの効果によりチューナーモンスター1体を手札に加えることができる。これによってシンクロンリゾネーターを手札に加えさせてもらう。そして墓地に存在するコントンマリュー、カオスルーラーの効果発動。墓地または手札より光属性と闇属性モンスターをゲームから除外し、このモンスターを墓地より特殊召喚。これ再び現れろ、コントンマリュー、カオスルーラー。そしてシンクロンリゾネーターを手札より特殊召喚できる。このモンスターは、シンクロモンスターが存在する場合手札から特殊召喚ができる最強のモンスター。そしてレベル8のコントンマリュー、カオスルーラーに3体のチューナーモンスターをチューニング。オーブを迎えるは三賢人、赤き星は滅びず、ただ愚者を滅してるのみ。荒ぶる魂よ、天地壁の時を刻め。シンクロ召喚スカーレットスーパーノマドラゴン。そしてシンクロンリゾネーターの効果を発動。シンクロンリゾネーターは墓地の食らった場合、墓地のチューナーモンスターを回収することができる。そしてもう一体出してちょっとそれでやします。クリムゾンリゾネーターを墓地に送り、俺様はクリエイトリゾネーターを手札に加えていく。そしてクリエイトリゾネーターはフィールド上にレベル8以上のシンクロモンスターが存在する場合特殊召喚できる。そしてレッドデーモンベリアルの効果、再び蘇れ、閻魔竜レッドデーモンアビス。さあ虫キラ野郎、これが最後だ、アブソリュートバーリングソウルかっこよくないですかこのデッキ。このデッキ神デッキだと思うんですよね俺。さあ相手になってやろう、キングのデュエルはエンターテインメントでなければならないからな。クリムゾンリゾネーターを特殊召喚。このモンスターはフィールド上にモンスターがいない場合特殊召喚できる。そして指針官アスカトルの効果を発動。アスカトルの効果により、もう一つ一雫いらないかこれ、一雫を墓地に送り、アスカトルを特殊召喚。アスカトルの効果を発動。アスカトルの効果によりアスカトルを特殊召喚。そしてレベル5の指針官アスカトルに赤ありアスカトルをチューニング。力を借りるぞゴドウィンちょっと力借りてるキャラクターが敵なのちょっと若干あれだけども、現れよコントンマリューカオスルーラー。そしてカオスルーラーがシンクロ召喚に成功した場合の効果を発動。このカードがシンクロ召喚に成功した場合、デッキトップ5枚をめくり、その中から光または闇属性モンスターを1枚手札に加え、残りを墓地に送る。バスターモードを墓地に送られてしまいましたねバスターモードを墓地に送られてしまいましたね。なるほど
なるほど。なるほど。まあ、ってことは、これ、サイキックリフレクターじゃなくてよかったこれ、まあいいや。新機能リゾネーターとミラーリゾネーターを特殊召喚。そして、レベル8のコントンマリオカオスルーラーに、3体のモンスターをトリプルチューニングオーブを迎えれば三賢人赤き星は滅びせ、ただ愚者を滅するのみ荒ぶる魂よ、天地壁明けの時を刻め、シックの召喚スカーレットスーパーノバドラゴン。そしてシンクロンリゾネーターの効果を発動。シンクロンリゾネーターの効果により墓地に存在するチューナーモンスターレッドリゾネーターを手札に加えていく。そして墓地に存在するコントンマリューカオスルーラーの効果を発動。コントンマリューカオスルーラーは光または闇属性モンスターを墓地手札より除外することにより墓地から再び蘇る。現れよコントンマリューカオスルーラー。そしてレベル1のシンクロンリゾネーターはフィールド上にシンクロモンスターが存在する場合特殊召喚することができる。レベル8のコントンマリューにレベル1のシンクロンリゾネーターをチューニング。深淵の闇より突き放たれし魔王よ、その憤怒を爆散させよ、シンクロ召喚レベル9エンマリューレッドデーモンアビス。かっこよ、マジ神デッキやこれ。マジで神デッキ、このデッキやばすぎ、やばいことしたぞ。でもあんのか、まあ、一応これでエンドしちょっか。蘇生ちょっとここで使うのもったいない気がする。まあ最悪スカーレットスーパーノマドラゴンがやられてもいいようにな。あれだね、これ召喚権使ってなかったから今ベリアルも出したね。イグニスターか、オッケー。なんかすごいな、ベリアルアビスもできましたね。やろうと思えばね、死者を使って展開するといけ、一応いきましたけど、まあいいや。あ、サイバレッティマイニング、あ、いいだろう。ドラゴネットか、違うか、でもアットイグニスターだから、あれがイグニスターモンスターか。何が手札に加わるんだ。あれじゃん、ゴーヒロミアットイグニスターじゃん。アチチアットイグニスターでしょ。ゴーヒロミアットイグニスターが手札に加わっていく。さあどうする。おっとフィールド魔法の効果か、まあその効果止めといてやろう。エンマリューレッドデーモンアビスの効果、お前の謎のフィールド魔法の効果止めていくぜ。特殊召喚できるらしいな、そのカードは。うん、いいだろう。バリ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 、よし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 。これがキングのデュエル。キングのデュエルはエンターテインメントでなければならない。これエンタメか。出たらゴーヒロミアットイグニスター、ゴーヒロミアットイグニスターの効果に支援し、スカーレットスーパーバトルゴンの効果発動。相手のモンスターの効果発動した場合、このカードと相手フィールド上のカードを全てゲームから除外する。最強最アンド強。さあゴーヒロミどうする。デッキからアチチアットイグニスター以外のレベルアットイグニスターモンスターと、手札に加える。なるほど、いいだろう。そのぐらいよしやろう。この後に展開できるものならしてみやがれ。これがキングのデュエル。キングのデュエルはタイバー拒否でなければならない。ふん、何そんなもんでいいのか、そんなもんで終わったのかてめえ。分からせてくれる。なるほど、レッドリゾネーターを召喚。レッドリゾネーターの効果を発動。レッドリゾネーターは手札よりレベル4の黒き森のウィッチを特殊召喚できる。そして黒き森のウィッチにレベル2のレッドリゾネーターをチューニング。赤き竜よ、エンマを呼び起こす道を照らし出せ、新規の召喚レッドライジングドラゴン。そしてレッドライジングドラゴンの新規の召喚成功時効果、さらにその効果にチェンし、黒き森のウィッチの効果も発動していくぜ。黒き森のウィッチの効果により、これは何持ってくるんだ俺。なん特殊召喚できますかや、レッドリゾネーターを特殊召喚してこいつはタイミングを逃すぜ。特殊できるやつ、まあ、これはクリエイトでいいか。オオカミだ、オオカミ持ってきて、そして、持ってきたモンスターは、効果は発動できないが特殊召喚はできる。行けワールドワインド。そしてワールドワインドにレベル2のレッドリゾネーターをチューニング。赤き竜がどうのこうの、レッドライジングドラゴン2体目、レッドライジングドラゴンの効果発動。レッドライジングドラゴンの効果により、墓地に存在するレッドリゾネーターを特殊召喚。そしてレベル6のレッドライジング、あ、これここで発動できるのか。なるほどな。3200のライフポイントを回復させてもらおう。そしてレベル6の、レッドライジングドラゴンにレベル2のレッドリゾネーターをチューニング。新規の召喚コントンマリューカオスルーラー。
そしてコントマリューカオスルーラーのモンスター効果発動。このカードがシンクロ召喚に成功した場合、デッキトップ5枚をめくり、その中から、光または闇属性のモンスター相対を手札に加えることができるスカーレットレインが落ちた。最強だ。なんて最強カードなんだ。これはクリムゾンリゾネーターを手札に加えさせてもらい、そして死者蘇生を発動して闇属性シンクロをすればいいんだな。死者蘇生を発動。死者蘇生の効果によりレベル2のレッドリゾネーターを特殊召喚。そしてレベル6の、レッドライジングドラゴンにレベル2のレッドリゾネーターをチューニング。王者の方向、今天地を揺るがす唯一無二なる覇者の力をその身に刻むがいい。シックの召喚、アラブル魂、レッドデーモンズドラゴンスカーライト。これがレッドデーモンズデッキだ。レッドデーモンズドラゴンがシンクロ召喚に成功したためスカーレットレインは帰ってくる。そしてバトルフェイスだ。行け、カオスルーラパンチ、灼熱のクリムゾンヘリバーニング、アビスレイジバスター。ブロー、テテテレテレレテ。シンクロフェス用にチューニングしたんだけどさ、デッキなんか環境が分かんねえから、なんか何採用していいか分かんないよね。手札印刷どんぐらい飛んでくるのか分かんねえし、なんかあのハカラマスターズどんぐらいいるのかとかもあるし、あとなんかそんな手札印刷飛んでこないんだったら別にあの金字型ひとしずくとか、あの高校でもまくれるカード入れるんだけどさ、まあ、ちょっといろいろ試しながらやってるんで、ちゃんもなんかその動画の中で共闘出た、ウォーターフロント怪獣じゃん。だからまあちょっとあのあれなんですよね、あの採用カードが結構なんか最初の多分デッキ紹介と結構いろいろ違うかもしれないんで、対戦中の動画なんかすげえ札入れ替えてるから、デッキレシピ一応最終は最初の方に紹介してるやつだと思ってください。はい、まあ、どこの対戦使うかもわかんないし、まあいいだろう。なんかわかんないけど、なんかハリファイバールートですか、ハリファイバーからの何らかの最強モンスター出てくるやつですか、これは。ハリファイバー OKオーケーオーケー。で、何が出てくるやつ、あ、スカールデッド。なるほど。3体素材。ドローじゃなくて、手札から出す方の効果が使えるやつですね。はい。ガメラ来た。出た。ガメラ来た。で、スカールデッド効果。特殊召喚するやつ。ガメラシンプルに出てくるんだ。ガメラシンプル出しは草。こいつの効果何知らんねえな。京都ウォーターフロントあると結構なんか強い効果発動できますよね。怪獣って。いや、なんかやばいこと書いてないか。相手がガメシエル以外の魔法トラップモンスターの効果発動したときに、自分の相手フィールドの怪獣カウンターを2つ除いて、その発動を無効にし除外する。え、やばくね、やばくね、ちょっと待って。ちょっと待って、やばくね、なんかすごいやばいこと書いてるな。ガチやべえこと書いてる。ちょっと待って、死神官アスカトルの効果通る。これもう抹殺いらんやろ、これ。抹殺いらねえ。捨てて、特殊召喚したいんだけど、なんかある。ガメシエルくんね。なるほど。なるほど、なるほど。いや、でも、まだ動ける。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 まだガスカル、それ。まずは、レッドリゾネーターを召喚し、レッドリゾネーターの効果を発動。レッドリゾネーターの効果により、手札より、特殊召喚するのはこれこっちの方がいいか、こっちの方がいいですね。サイキックリフレクターを特殊召喚、サイキックリフレクターのモンスター効果発動。ほい、さあバスターモードをサーチさせてもらうぜ。え、それ待機ないの。え、それ待機ないんだ、やばでもこれ待って、これカウンターもうないよな。もうカウンターはない。もうカウンターはない。ワイルドワインドは特殊召喚できる。待って、これさ、フィールドからモンスター墓地送られたらまたカウンター乗るの。え、これカウンター乗ったらまたこれ効果無効になるぞ。え、ちょっと待って、ガメラこんな強いの。え、これ無効になるってこと。レッドライジング効果。レッドリゾネーターさ、蘇生したいんだけど。やばくねこいつ、やば、ガメラこんな強かったの、ガチで知らなかった。クソ強いやん、何もできんのだが、やばいこと起きてる。ガメシールこんな強かったのかお前、やば。
ガメシエルファンの皆さん、全面的に舐めててすいませんでした。